皆さんこんばんは。クリーンと申します。こんばんは。2021年皆さんいかがお過ごしでしょうか。私は業務用ウイスキー4リットルを2週間で飲んでしまうほど年末年始は飲んだくれていました。他にやることがなくゲームと酒の日々でしたね。さて、そんな話は置いておいて今年一発目の安価で面白いゲームを紹介していきたいと思います。Steam から販売されております、クロノアークです。こちらまだ早期アクセスゲームになっておりますが、内容はすでに十分。開発元はアルフィーネと読むのでしょうか。Steam ではこのクロノアーク以外のゲームはまだ販売しておりませんでした。パブリッシャーである、バダガメスでは1作品ありました。最近できた会社なのでしょうか。これからが楽しみです。値段は1730円のお手頃価格になっています。これからどんどんアップデートを繰り返して充実していくことでしょう。日本語にもしっかり対応していますので、しっかりストーリーも理解できるかと思います。それでは簡単にこのゲームがどのようなゲームなのか紹介していきたいと思います。ローグライク、アプグ、カードゲームをうまく融合したゲームになってます。以前に紹介したスレイザスパイアのようなカードスキルを駆使したゲームですね。それにレベルがあり、ランダムなダンジョンがあるといった感じです。とても面白くリプレイ性のあるゲームで、何回も何回も繰り返しやってしまうのですが、とても難しく、一筋縄でいかないまだ私も全てクリアしておりません。この後プレイ動画を用いて紹介していきますが、無残に散っています。そんな鬼畜仕様に耐えられる人、もしくはそういうのが好きな方におすすめしたいゲームです。軽いゲームですので、スペックを気にしないで遊べる点もグッドです。では早速どんなゲームなのか見ていきましょう。ざっとあらすじだけお話しすると、主人公の女の子が記憶喪失です。それだけ？というか、まだクリアしてないのでストーリーもまだわからずじまいでして、はいこちら主人公のルーシーちゃんです。記憶喪失で、何か大事なことをするために来たとか言ってた。マジで知らないの？2021年1月16日現在このゲームをざっと30時間弱プレイしましたが、何もわからないままです。クリアできていないんです。この街がアークっていうらしく、オープニング映像にあった時計塔のようなものを目指してる感じだと思います。そのために必要なものをダンジョンに潜って取ってくるってのが今のミッションです。街の外に出るとダンジョンに行けるようになります。はじめは仲間を2人連れて行けます。鍵がかかっているところがありますが、何かの条件をクリアしていくと解放されそのキャラを使えるようになります。はじめに使えるキャラは6体で、6体アンロックしました。どのキャラが強いとかそういうのないです。剣のマークをしたキャラはアタッカー。十字架マークはヒーラー。盾のマークはタンク。そんな感じですが、どのキャラを使えば最強かとかは、組み合わせ、またはそのキャラを理解しているか、になります。まあここでとやかく言う前に、ダンジョンに入って戦っていく方がわかりやすいと思いますので適当に選んでいきたいと思います。では今回はこのしずちゃんと今回初めて使った銃使いのおっさんの組み合わせでいきたいと思います。このおっさんは個人的にアタッカーとして優秀。というか私の戦略に合っていると思って使っています。でも結局は組み合わせと理解度になると思いますので色々なキャラを使用してみて違いを見た方がいいと思います。さて霧の庭園にやってきました。まあ一面って言いますか、初めはチュートリアル的なステージだと思いますよね。普通に死にます。マジで目が点になりました。はじめはこのステージすらクリアできなくて終わりました。それは鬼畜仕様ですね。アイテムや、ダンジョン構成すべてランダムになりますが、エンカウントはランダムではないのでうろうろ歩き回っていても敵に出くわすことはありません。おおよさげなアイテム拾いましたな。アイテム取得ランダムですので、序盤でもこのような強い装備品を拾うこともあります。そしてアイテム枠の色ですが今のところこの黄色が最上位なのかなと思っています。無色、緑、青、紫、黄色の順でレア度を示しています。ただ持って帰ることはできません。いや嘘です。生きて帰ったことがないので持って帰れるかは不明です。トルネコとかは生きて帰ったりすると持って帰れますから、もしかしたらですね。さて敵とのバトルに入りました。簡単にバトルのルールを解説しておきます。まず左に並んでいるやつですが、このターン使用できるスキルのカードです。誰が何をするかってのがわかりますね。一番上のは銃持ったおっさんが基本攻撃を行うということ。そして次にこの3っていう数字。これが1ターンに動けるコスト量です。例えば先ほどの基本攻撃には1という数字があります。基
基本攻撃を行う場合1のコストを使用するわけですね。次にこの4っていう数字、そしてその横にある数字が現在のターン数になります。このゲームを鬼畜にしている要素その1。このターン数までに倒さないと毎ターン味方全員にダメージを負うことになり、ターンを増すことによってダメージも増えていく仕様です。それはかなりやりがいがありそうですなぁ。とりあえずはここまでにして先に進みましょうか。次に覚えておきたい要素はコストは上がるということ。10のおっさんが基本攻撃を行いました。その際1コストだったのが2になりました。これもよく考えないといけないところで、同じ人の攻撃は何回もできないようになってるんですね。敵の攻撃を受け副ゲージが緑色に変化しました。鬼畜要素その2、これほんまクソほど厄介で次の攻撃を受けるとこの緑ゲージがなくなるんですよ。アーモンハンとか攻撃食らったらこんな感じになると思うんですけど。この緑ゲージがある時に回復を行えば何の問題なく回復できるのですが、回復が遅れてダメージを食らうと、この緑ゲージがなくなります。そうすると緑ゲージ以上に回復することが困難になります。これらの要素をよく考えて、組み合わせて敵を倒していく流れですね。敵を倒すと経験値の代わりに、レベルアップ用のアイテムをもらいます。キャラ固有のパッシブスキルがあります。これはレベル2になると発揮できるものです。このパッシブスキルが特に重要な要素になっていきます。10のおっさんのパッシブは、同じ敵に2回攻撃を行うと追加攻撃を行うというパッシブスキル。そしてレベルアップすると新しいスキルを手に入れることができます。ランダムで出てきた3つのスキルから5つ選択。いろいろなスキルがあり、攻撃スキル、回復スキル、カウンタースキルなど、キャラごとにパッシブが違うし、スキルの内容も違うし、同じ回復キャラでも敵を攻撃できるような回復キャラもいるしで、いろいろ試していくのもすごく楽しいです。というか、いろいろ試さないとクリアできないんですけどね。しずちゃんもレベル2になりパッシブ解放。この子はイブという人形をスキルを使ったキャラに与え、そのキャラが攻撃など行った際にイブが追加攻撃を行うというパッシブ。これで2人ともパッシブ解放になりました。10のおっさんにイブを与え、10のおっさんが同じ敵に2連続攻撃を与えた場合、イブの追加攻撃がスキルごとに1回の計2回、10のおっさんのパッシブで追加攻撃2回が行われるわけです。相性としてはまずまずといったところ、このようにキャラの相性があるわけですね。敵とのエンカウントは右上のマップの剣マークに近づくとバトルに入ります。なので準備を整えてから挑むことができます。と言っても回復アイテムなど潤沢にあるわけではないので、準備とかあまりないんですけどね。左上のがインベントリ。鬼畜要素その3。アイテムの効果がほとんどわからないこと。このようにハテナのついたアイテムがほとんどで、効果がわからないようになっています。宝箱でアイテムを獲得したり、敵からドロップするのも基本ハテナがついています。このハテナを取り除くためには、道中にあるショップで鑑定してもらうか、識別ロールっていうアイテムを使うか。なのでアイテムも満足に使えないという、左上にあるのがお金。このお金でアイテム鑑定したり、スキルブックを買ったり宝箱の鍵を買ったりします。まず、スキルは大事で初期から持ってる基本攻撃というスキルは強くありません。なので新しくスキルを覚えていく必要があります。レベルアップで新たにスキルを覚えられますがレベル3以降は5つしか覚えられません。なのでスキルブックを買って覚えるというのが必要になっていきます。もちろんドロップすることもあります。スキルブックたくさん買って覚えたいところなのですが、宝箱を開けるとき鍵が必要になるのですが。おっとその前にこのマップのボスですね。ボスは固定ではなくこのボス以外にもいます。どれに当たるかはランダムです。今回はジュラハン野郎。このボスのスキルでターン開始時必ずダメージを1回防御する盾を出してきます。1ターンに2回以上攻撃を行わないと有効的ダメージを与えられないということです。普通に強く、キャラ構成によっては1回しか攻撃ができないようになりつみます。このキャラ構成は、追加攻撃の多いキャラ構成なので苦戦はしますがクリアできます。鬼畜要素その4。デバフが強力で解除方法も限られる。アイテムやスキルでデバフを解除できるのですが、アイテムがまずそもそもそんなにない。キャラによってはデバフを解除するスキルがない。デバフを回避する方法がそこまでない。高確率でデバフが付与される、といった感じです。なので必ず一人はデバフを解除するようなキャラを入れることをお勧めします。まだ序盤は大丈夫です。デバフもそんなにしてきませんし火力押しでクリアできると思います。今出血というデバフを食らいましたが、
ターンごとに4ダメージ食らうんですが、そもそも最大ヒットポイントが25しかないんですよ。そのうちの4ダメージってかなり結構バカにできないです。クリティカルが出て無事ボス撃破となりましたが、運が良かった。ボス撃破の時のドロップは期待です。ここでいいアイテムをドロップできるか、できない場合は、この先辛いですね。まあいい方ですね。レアスキルボンもありますし、まずまずといったところ。次のマップに行く前に昇級し、焚き火で休憩して体力を回復させることができます。が、全回復しません。10ぐらい回復できるかな程度。そして、新しい仲間を加えることができて3人パーティーで進むことになるんですが、この仲間に加えるキャラもランダムで選ばれた3人のうち1人を選択する感じ。アタッカー欲しいのにいねえとか回復キャラ欲しいのにいねえとかあります。今回はタンクがいなかったのでちょうどよかった。レベル1で来るのもおかしな話よね。せめてパッシブが使える2ぐらいできて、と言ってもしょうがないのでレベル上げて使えるようにしましょうね。さて次のマップに来て速攻ショップがありました。まず欲しいのは鍵、スキルブックこの2つ。その2つを買ったら所持金なくなります。先ほども言ったのですが、スキルブックはかなり欲しい。でも宝箱を開ける鍵も欲しい。宝箱を開ける鍵は初め1つしか持ってなくて、途中買うかドロップするかです。基本ドロップしません。ほぼしません。なので鍵を買うことがほとんど。宝箱の中にはレベルアップアイテムやスキルブック、貴重な装備品など入ってます。これらは完全にランダムで装備品にいいやつが出ることを祈ります。宝箱開けてお金とパン1個とかもあったりします。鍵が600ゴールドするのでもう大赤字。そうなるとこの先の戦いは厳しいものとなります。運によりますね。装備品の中には攻撃当てたらそのダメージの25回復とかあったりするんですが、そんなのチート並みに強いんですよ。でも、クリアできないんですよ。まだまだやり込みが足らないということで、紆余曲折ありましてこちら3ステージ目のボスになります。キャラも4人体制で戦っていますがボッコボッコにやられています。この先にいつになったらいけるのやらという感じで頑張っております。まあ楽しいんですけどね。ダンジョンに入り1時間20分経過。奮闘するもゲームオーバーと。全滅したらアークの街に戻されます。謎のカウントアップ。戻されると1アップされます。500スタートだったので私は16回挑んで死んできたことになります。何を意味するか、現在は分かっておりません。ボスを倒すと、クレジットというアイテムが手に入ります。そのクレジットでアイテムをアンロックすることができます。キャンプの際仲間の救援が3人ランダムなのを、4人に増やしたり強力な装備品をアンロックして手に入るようにしたり、死んで戻ってを繰り返すのも意味があるということですね。ただ手に入るかどうかは、運次第ということになります。運要素はかなり関わってくるものですが、理解してくれば多分運要素が絡まなくてもクリアできるものだと思います。全くクリアできそうにないわけでもなく、少しずつ正解にたどり着く感じがたまらん面白さになっております。まだ早期アクセスのゲームになりますが、かなり考えられているゲームだと思います。鬼畜仕様ですが挑戦が好きという方はぜひやってみてください。ハマること間違いなしですぞ。では今回はここまで、あとは自分の目で確かめて遊んでみてください。次回の安価で面白い作品でまた会いましょう。